待ちに待った関西旅行に来たよ。ここは大阪駅だね。ここから阪急梅田に行くには、あ、すいません、そこの原住民の方。ここから梅田駅に行くにはどうすればいいですか？あ、大阪は初めて。梅田に行くならまず JR 京都線で新大阪まで行って、そっから御堂筋線に乗り換えてすぐだよ。ご丁寧にどうも。やっぱり大阪の人は優しいな。待ちに待った関西旅行に来たよ。ここは梅田駅だね。ここから淡路島へ行くには、今回は前回の反省を生かして人に聞く前に自分から調べることにしよう。淡路島。あった？阪急京都線に乗ればいいんだね。いやー、大きい鉄橋だな。ここが明石海峡大橋かな。よし、淡路島に着いたよ。それにしても淡路島は広いね。とても離島には見えないよ。待ちに待った関西旅行に来たよ。ここは大阪駅だね。ここから京セラドームへ行くには、JR 京都線で京都まで行って、そっから琵琶湖線で近江八幡、あとは近江鉄道で京セラ前まで行けばいいね。いやー、京セラドームって滋賀にあったんだな。てっきり大阪かと思ってたよ。京セラ前に着いたよ。でもドームはどこにあるの？